はじめまして。私はフォニーと申します。インドネシアのマナド市に住んでいます。今、私はね、伝統的な台所の品物を説明したいです。前のは、サブスクライブとか、ライクとか、いいコメントをお願いします。皆さん、私は今ね、台所にあります。今、私はですね、唐辛子を滑かにしたいと、そのものはですね、私は使って、マナド言語はですね、ロドゥットです。ロドゥットはね、日本語で意味がないよ。ロドゥットは、日本語でもたるですよ。そのものはですね、石で、これはですね、石。これは、この幹はですね、ジャンボーはですね、果物幹で作ります。重いくて、硬いです。皆さん、今、私は、もう、唐辛子を滑らかにしたいと。はい、以上です。ありがとうございます。